皆さん、こんにちは。株式会社 T セル、代表取締役、中小企業診断士薬剤師の戸井と申します。本日、事業向け医療機関参入セミナーということで、実際はオンラインで、皆さん参加していただいているものを、一部割愛させていただいて、YouTube に配信させていただきます。よろしくお願いいたします。では、画面を共有させていただきます。はい。修行向け医療機関参入セミナー YouTube バージョンということで、よろしくお願いいたします。で、自己紹介、実績などです。私のプロフィール、私、戸井祐樹と申します。昭和61年生まれ、愛知県の豊田市に、在住しております。生まれも育ちも、豊田市です。で、保有資格、先の自己紹介でもありました通り、中小企業診断士で薬剤師の資格を、保有しております。で、経歴なんですけども、大学院卒業後、愛知県に入庁、その後、東証一部上場製薬会社に転職、で、その後、株式会社 T セル医療福祉系コンサルタント、現株式会社 T セルを設立しております。で、実績なんですけども、クリニック、医療法人、介護、保育所、薬局、障害者支援施設等の、本当に生まれ、開業の時から、再生支援、廃業支援、M&A の支援と幅広くやっております。また、一番下の医療モールの開発っていう部分も、やっております。で、私の取り組みっていうことで、これ本編のセミナーの方ではお話しさせていただくんですけども、簡単にかいつまむと、私がどういうふうに、売上が確保していったかとか、どのような、状態でどういうふうになっていったっていうところだけ、公開させていただいております。で、大事なのが、私正直、コネも実績も何もない状態での、開業をさせていただいて、こういうふうにやっていって、お客さんと接してお客さんを取っていきましたよっていうような話を、ここでさせていただいております。で、増えてきてますっていうことで、こちら、外部環境の話なんですけども、クリニックの開業、コロナ禍によって減少していたが最近戻っている印象があります。で、クリニックの廃業、コロナ禍で赤字化したクリニック等が、赤字とは言わないんですが、黒字でもその、利益幅が減ってきたとかでクローズしていっている印象がございます。で、クリニック改善支援については珍しかったんですけども、資金調達の支援が増えたかなっていう、印象があります。で、深刻な業種ほどではないんですけども、コロナ禍で、医療業界もダメージ受けてます。で、戻らない可能性ということで、飲食店さんでもよく言われるんですけど、大規模の宴会がなくなる。それに近いような状態で、今後も戻らないんじゃないかなと思われる、理由等も、こちらで本セミナーでは説明させていただいております。で、開業から、承継、廃業までの流れということで、これ、図自体が大事というよりも、医療関係、最初の業許可っていう部分がかなり、大変っていうところで、業許可の部分が、他業種と、だいぶ違いますよっていうことだけ、ざっくり覚えておいていただければと思います。で、こちら、一部公開ということで、医療機関をクライアントにすべき、はてなはてなの理由っていうことで、いくつっていうところだけちょっとマスキングさせていただきました。で、医療機関さんをクライアントにすべき理由として、事業さんの中ではこれ多分嬉しいと思うんですけど、発言権を持てるっていう部分です。で、院長等の経営者があまり経営にタッチしたがらないというよりも、現場型の方が多いです。やはり、院長、ドクターなので、診療に携わりたいっていう思いがすごい強いんですね。なので、経営というよりも現場の診療が重視される。特に、小規模のクリニックであればあるほど、院長イコール、経営者なんですけども、どちらかというと現場のトップというような位置づけが、強いかと思います。そのため、経営に関しての発言っていうものがすごい重要視されるので、責任が重大で、ございます。で、ちょっと、毛色が変わった補足なんですけども、逆にその、法律関係とか、特異性があるため、医療機関に入りたい、営業したいっていう会社さんからの依頼も結構来たりします。で、業界の知識がないから、そういうことをお伝えして、いくっていうことだけでもだいぶ仕事になってきて、で、顧問だけじゃなくて、スポットの相談も正直多くあります。おそらく数で言えばスポットの相談の方が多いんじゃないかなと思います。
で、医療機関の他業種では〇〇が違うというところなんですけども、これも重複になるんですけども、最大のことが決定権を持つことができるっていう部分で、かなり温度感が違ってですね、よし悪しなんですけども、信頼できる専門家の言うことは結構もう本当にすべて、聞いていただけます。理由として、やっぱり医療現場に注力したいという思いから、マネジメントとか、いわゆる経営という部分に関しては、専門家にお任せしたいよっていう方が、多い印象を受けております。ただこれあくまで、全体としてっていう意味なので、すごい経営に関してご興味のある、ドクターもお見えになりますので、みんながみんなそういう印象ではないということだけ、ご留意ください。で、これ最初の方にもちょっとお伝えしたんですけども、決定的なのが、法律がややこしいっていうことで、関連法規が多いんですね。なので、この行動に関してはこういう法律が絡んでいて、これにはこの法律が絡んでいて、で、管轄が厚生労働省なのか、都道府県なのか、市町村なのかっていうところとかも、把握しておかないとちょっといけないので、この辺はちょっと法律がややこしいのも業界の特徴かなと、考えております。公費で運営する機関なので、どうしても法律っていう部分は、厳しいということを、ご理解いただければと思います。で、医療機関からの相談ごとランキングっていうことで、1位から4位、ちょっと今消させていただいてるんですけども、1位は基本的にはもう1位だけ、お話しさせていただくと、人事関係ですね。人が採用できないよとか、定着しないよとか、採用したんだけど、ちょっと、もうちょっといい人いたよねとか、そういう、相談事ランキング1位は基本的にも人事関係にはなっております。で、ちょっと2位、3位、4位に関しては、ここでは、控えさせていただきます。で、医療機関が事業に求める、はてなはてなの条件ということで、事業というか、全体的に、依頼先に求める条件にはなってくるんですけど、専門知識、その方が特有の専門知識があることっていうことで、これ、事業の方、今回セミナーを受けていただいている事業の方は、まずこれクリアですね。なので、専門知識、ご自身の専門知識という部分では、気にされなくても大丈夫かなと、思います。で、次、こちらも重要です。どうしても専門家なので指導をしなければならないっていうような、感じになってしまうんですけども、指導的なコミュニケーション、いわゆるちょっと悪い言い方すると上からっていうような、コミュニケーションに関してはもう基本的に NG だと思ってください。寄り添った、伴走型の支援っていう言い方がちょっと最近流行りだと思うんですけども、そういった、いうふうにやっていただければと思います。で、次に、運営の知識があるかっていうことで、皆さん最初ないと思うんですよ。で、私も、未経験の診療科の時には正直悩んでます。で、これをどうやってやろうかっていうところに関して、正直解決策っていうものがしっかりあるので、こちら今回ちょっと公開できないんですけども、それに関しても、ご安心ください。で、コンサルティング例っていうことで、これ実際にそのどういうお客さんがいて、こういう風になって、当然その、お客さんの名前とかは出さないですけど、こういう事例がありましたっていうようなところを、コンサルティング例としてセミナーでは公開させていただきました。で、医療機関がスイッチしたくなる魔法のフレーズ5選っていうのも、これも、YouTube 配信では、不適切というよりかは、公開しないノウハウということで、非公開と、させていただいております。で、まずこれをやってみるっていうことで、本編のセミナーで3つ、全部言ってるんですけど、必ずやってくださいっていうのが、医療関係法規、を熟読してくださいっていうところで、熟読って書いたんですけども、こういうのがあるんだなっていうようなのを、しっかり把握しておいてくださいねっていうのが、こちらの、まずはこれをやってみるの1番目になります。で、今回、簡易版の、セミナーだったので、本当に短い時間だったんですけども、希望の方、これ YouTube 見てる方、無料相談全然、受けたまわっておりますので、本セミナーちょっと時間が合わないんだよ。だから平日の昼間に、相談させてくださいとかがあれば、全然、私、受けたまわりますので、ご連絡いただければと思います。